皆様、まもなく5号線に電車が到着します。危険ですので、黄色い点字ブロックの内側にお下がりください。ただいま5号線に到着の電車は急行宝塚行きです。停車駅は重曹と豊中から宝塚までの各駅です。美濃方面は石橋阪大前でお乗り換えください。ご乗車の際、足元にご注意ください。